皆さんこんにちは。日本将棋連盟棋士七段の村中俊二です。今回はですね、将棋を大勢指しました対局の解説編をお届けいたします。戦型が相雁木ということでね、雁木、お互いに雁木に組んだね、居飛車の中でもちょっとね、力戦的な将棋ですね。力戦系の将棋に進みました。こちらの方、大盤を使ってね、ゆっくり最後まで解説していきますので、ぜひごゆっくりお楽しみください。はい、ではね、大盤を使って解説をしていきます。本局ね、私が後手番ですので、上が、私ですね、下が相手の方ということでね、先後逆の形、先後逆というかね、大津の対局編とは逆の形で、の解説になります。2六歩、8四歩、これ7六歩とね、ここで2五歩と8五歩、7八金とね、こう進めば、相掛かりの将棋になりますね。はい。7六歩に8五歩で7七角で3四歩とつきまして、6八銀ですね。これは角換わりと呼ばれる戦型のスタートなんですね。ここで7七角成、同銀2二銀というふうに進めば角換わりの角換わり、腰掛け銀になるか棒銀になるか分かりませんけどね、角換わりの将棋になるところなんですが、ここでね、私はちょっと変化球ですね、4四歩と。角換わりは嫌だよという手ですね。はい。で、2五歩に3三角とね、上がって、ここをね、避けた上でこうね、角を上がって頑張るという形ですね。はい。で、6六と。ここもね、難しいですね。すごい自然な手なんですけれども、攻めがね、好きな方、積極的にね、指すのが好きな方は、この6六を使わないで、例えば7八金と上がりまして、先手だけ動かしますとね、6九玉と寄って、角道を通したまま、こういう形ですね。これはもういっぺんに何とも指してますけど、こういう形に組む手もあるところですね。これですと角道がこう通ってますから、より積極的にね、指すことができます。この手で、これだけ手が進むと、後手の方もね、大体イメージとしては、こういった感じのね、こういった感じの戦型になるかなという感じですね。これで角道が通っていて、後手の方は角道が止まってるので、先手の攻めたい後手の受けというようなね、これはすごく仮想図ですけどね、6六とつかないで指す手も、もちろんあるところですね。はい。ほんとね、序盤のちょっとしたところなんですけどね、こういったところで、戦型がね、変わっていきます。もちろん6六一回ついちゃうとね、後でやめたってわけにいかないんでね、角道が止まるとね、後手の方からすると別にこの手が悪い手とかではなくて、6六で、ちょっと穏やかな感じになりそうだなという感じですね。角道がこう二重に止まるとね、お互いに、ゆっくりした展開になりやすいです。で、4二銀。6七銀。矢倉にはちょっと組みにくいですね。角が来ちゃって、本当ここに銀が来ると矢倉なんですけど、角がいますので4三銀でね、お互い、角と銀をね、似た形にね、並べました。そして4八銀。で、3二金。3六歩。で、5四歩。で、7八金と。で、6二銀ですね。非常にこう、前後ね、似た形ですね。いわゆる雁木の形、相雁木という形なんですが、次にね、3七銀と、出てきたのが、一つ、ポイントの手でしてね、この手で、6九玉とか、寄ってね、例えば4一玉に5八金とか、こういう感じですとね、非常にゆっくりとした展開ですよね。すぐに戦いが起こる感じじゃないんですが、3七銀と出てきたんでね、王様玉ですしね、この手はちょっと、後手からすると、おって感じですね。なんか来そうだなとね。まだ3段目ですといいんですけどね、もう1個こう銀が進んでくるとね、結構もう攻めてくる可能性が高くなりますね。ですので、5三銀と、銀のね、足、ね、位置をこう合わせるというのはね、以前の動画でもあったと思うんですけれども、相手の銀に対してね、自分の銀も同じ段、ね、3段目まで活用しておけばね、立ち遅れということが少なくなります。で、5八銀。4一玉。で、4六銀とね、出てきました。そうですね、この4六銀でね、かなり、次はね、3五歩が来るのでね、来そうだなという感じで指すのが大事ですね。やはりこう、なんとなくこう、指しててね、攻められた時に、攻められてきた、じゃあどうしようかですとね、やっぱり備えとしてね、あれなので、銀がもう来たのでね、もういつでも3五歩来そうだなと思っておくとね、
疲れた時にやっぱり来ましたかというね感じで対応しやすいんですよね。ですので、銀がこう4段目、この場合2六銀もあったと思うんですけどね、2六銀4六銀どちらもあるんですけど、こう銀が4段目に進んだ時はね、いつでもね後手が相手がね攻めてきそうだなっていうことを考えておくのが大事ですね。はい。で5二金と、私のはね4枚がっちり組みましてね、いつでも攻めてきなさいというところですね。ここで1六歩とついたので、すぐ攻める手も有力ですよね。先手の方の理想は同歩同銀3四歩2四歩とね、こう攻めれるのが一番理想ですよね。同歩銀を取れば歩をなりますし、同歩同銀となればね、斜め棒銀が炸裂してね、ここまで来ちゃうと後手参っちゃうんですけどね。実戦のようにね、3四歩には、4五歩とね、突く手が一応ね、狙いとしてあって、これで同銀3五歩でどうかとかね、いう感じですね。本局は、1六歩と1回ね、1五角の王手を消しつつ、力をためました。で、私の方は9四、7四歩。で、1五歩。で、9四歩とね、ここも難しかったですね。私たちも7一角と引く手もね、結構考えられるんですよね。7一角はどういう狙いかと言いますと、3五歩、同歩、同銀の時に、角がね、こう狙われてるんですけど、1個早めにね、逃げておいて、しかも同銀の時に、7三角とね、こちら側でむしろこう飛車取りで迎撃してしまおうというね、これが一つ考えられました。これで銀が下がれば、歩を持ってるんでね、4五歩とついて、3六歩と打てば、これはね、楽に勝っちゃいますね。角の利きだけでね、優勢になるんですが、こういう展開もね、考えますと、具体的には例えば1八飛車とか4六歩とかつくとかでね、難しいと思うんですけど、ただ角の利きって非常に強力なので、5一角と引いてね、指す手も、あったと思いますね。9四歩というのが、ちょっと先手の攻めをね、誘ったような手に結果的になりました。5一角が良かったかもしれないです。9四歩とついたんでね、相手の方は3五歩とね、優位を攻めてきました。はい。この手でね、6九玉とかね、6九玉、6八玉とかね、一手囲っとく手もあったと思います。やはり居玉なんでね、もう一手上がっとく手も大きいですけど、そうすると5一角かもしれないですね。この辺は、お互いね、やり取りがあったという感じです。実際3五歩だったので、角がね、ここにいる形ですと、こう、迎撃できないのでね、4五歩とつく形ですね。これ、同歩同銀の形だけは、角が近いとね、後手としては受けにくいです。ですので、3五歩に4五歩とね、つきました。で、同銀ですとね、3五歩と取ると、結構この銀が使いにくいですね。仮に歩を打っても、どっか角引いておいて、次に歩を打てばね、銀2枚ペタって並んでるんで、下がって取ってみたいになっちゃいますからね。ですので4五歩に3四歩とね取ってきました。これが角取りになるんですよね。で同銀で、銀が下がってくれればいいんですけど、3五歩とね強く攻めてきました。これが銀が下がると先ほどと違って銀を取られた時にこう歩を取り返せない形ですのでね、これは次にむしろこう3四銀とぶつけられてもあるんですね。後手としてはね嫌な形です。ですので強くね4六歩と銀を取りました。で先手も銀を取ってと、激しいやり取りですよね。で次の手がね私の方のね一つ狙い筋でね、こう歩を成れないんでね角取りが先なんで、角を例えば普通に逃げちゃうとね4六歩と取られると、これね先手の一歩得なんですよね。実は一歩得でこう3四の拠点が非常に大きい拠点なので、これはね先手が優勢でしょうね。一歩やっぱりこの玉の上の歩をねこう取られちゃってる感情なんでね。ですのでただ逃げるんではね歩を取られちゃうということで5五角とね出ました。これがね狙いの一手なんですよね。ちょっとサーカスのような手なんですけれども、これでね歩を取ってくれば同角というね狙いで角がね自然でね助けられると。実際後手はね先手は5六取ってきて、歩がなると角を取られてやはり駒損になるので7三角と、こう引けるようにしたのもね直前の7四歩の効果ではありますね。はい。で結構ね先手も嫌な形かなと思ったんですが、ここから相手の方のねまとめ方が非常にうまかったですね。こう角がこう睨んでるんでねちょっと嫌だろうなと思ったんですけどね、実際に4六歩とまず1回取りまして、後手はね同角なんですが、次の手がね、非常に発想が柔らかいというかね、飛車取りでこう、飛車がね、縦とか横に逃げると香取られそうなんですが、といってね、いきなり銀を打つんでは、
まあ一番手堅い手なんですが、角引かれた時にこの銀がね、せっかく交換した銀をここに打たされるのは辛いんですよね。ですので困ったように見えるんですが、4八飛車とね回る手が、まあ、非常にまあ明るい手でしたね。まあ、こうやることで、角がね後ろに王様がいるんですね。角の後ろに王様がいるので、まあ何かねこう香を取りたいんですけど香取れないですよね。でよく見るとこれ角取りが非常に受けにくいですね。例えばこう5七銀とか打っても同金と取られて全くね効果がないですね。これ取れないんでね。ですのでよく見るとねこう4五歩と打つぐらいしかね受けがないんですね。まあ実際私も4の5五歩とね繋いだんですが、それでね3七銀と打ちました。そうですね。ただここで私角を逃げたんですが、まあ、銀打った方が良かったですね。これね私もすぐパッと角逃げちゃったんですけど、こうね銀打った方が良かったでしょうね。これを踏み込んでれば後手もなかなか戦えてましたがね。これね銀を打って、まあすごい格好ですけどね、角を取れば飛車を取ってから銀を取り返す。まあ同金なら先ほどと違ってここに歩がいるのでね、同角成となった時に、まあ、クッションがありますからね、王様取られないということで、まあ、5七銀と打った方がまあ良かったですね。これね私ねこう7三角と引いて、まあこれでまあ十分と言ってねこうお腹いっぱい引いたんですけど、まあ6五歩がね非常にいい手でしたね。この銀が要するに私もこう引いたのでこの銀が使いにくいだろうってことだったんですけど、まあ6五歩とこう突いた手が非常にいい手でしてね、この3四の歩があるからこれ香取りが受けにくいんですよね、香取りがね。で4四銀打ちとね打ったんですが、ここに打つんでしたらねここに打ってね攻めてしまった方が良かったんじゃないかなって話ですね。はい。で、4六歩と。まあここは先手がね結構盛り返してますよね。5七銀と打たれていたら、おそらく先手苦戦なんですけどね、こう一応角をねまあ追っ払ってね、まあ逆に自分の角に勝が入りましたんでね。はい。で4六歩に、3六歩と打ちました。で同銀に、まあ、これで同歩ですとね同銀で結構やはり受けにくいと見てね、変化球で3六歩と打ってね銀をずらせて角が飛び出るというね受け方をしたんですね。はい。まあこれでね結構香取りで、香取りを受けるとしたら1八飛車ぐらいなんですけれども、例えば1八飛車って回ってくれればまあ仮に4三金右と上がっとくぐらいで、まあ、この歩を取りたいんですよね。この歩はもう鬱陶しいんでね、この歩をこう3四金とか、まあ、取れればまあ自分のね玉が安定してくんでね、まあこうなればいいなと思ったんですけど、次の手がねいや非常にいい手でしたね。これ対局中も思ったんですけど本当感心しました。これで結構受けにくい先手のね狙いとして一番やりたいのはこう同飛車なんですよね。同飛車と取って同歩にもう角を切ってね同銀に7一角って、まあおそらく相手方強い方なんでこの手もね一目で見えたと思うんですけど、これね決まってる形なんですが、この場合は例えばまあどっちか飛車逃げてねこう取ってね、これもう部分的にはもう大成功なんですけど、この時に飛車角持っててね王様がねここにいるのがミソなんですよね。対局中言ったのはねこの話です。こう3九飛車と打つとすぐ王手銀取りでね、まあ、王様をね逃げるぐらいなんですが、飛車を成ればでせっかくここで銀1枚先手得したのですぐこう銀取り返されて、次にこう4七歩成というね、まあ、着実な攻めがありますから、これはね、先手失敗なんですよね。てかむしろ私のこう誘い筋というかねやってきてくんないかなぐらいの話ですね。まあ、結構こう居飛車の将棋というのは振り飛車の将棋と違って王様がねこう露出してる、まあ穴熊とか美濃囲いになってないので、こういうカウンターがね結構決まりやすい、まあ、飛車に非常に弱いことが多いんで、まあ飛車を捨てず攻めっていうのは、まあもちろん8八に王様がいたら今のやればねもう先手必勝ですね。王様は外にいるのでまあちょっとできないということでね。で困ったに見えたんですけど、この4五銀ってねこう出たんですけど、この手がねもうものすごいいい手でしたね。これはまあ会心の一手と言っていいでしょうね。これでもうねこれはもうさすがに同銀しかないですけれども、香車を取ってねこれね銀香交換で損してるんですけれども、4筋の形が変わったのが大きいんですよね。先ほどまでこういう形で非常に安定してたんですよね。こうね安定してた王様の上に対してこう3枚駒がいて安定してたんですけど、今こういう状況になってて、これねあんまよろしくない格好なんですよね。頭の丸い駒の後ろにこう銀がくっついてて、この駒が動いた瞬間に銀取られちゃうんで、これはね銀香交換なんですけど、ここの地点をまあ後手のこの地点を破壊したという意味で非常にいい手です。これちょっと困りましたよね。これ先手の方は次に2一馬とか
4七香とかね、攻めいっぱいあるんですよね。で、後手は、こう香を取るとね、繰り返しなんですけど、こう王手で取られちゃって、これは痛いですからね。ちょっとね、これは参った。ちょっと先手ペースでしょうね。これで結構勝負手をしないといけないような状況になりましたね。で、まあ4四歩と打てばね、一番手堅い手です。これ銀に紐をつけておく。ただこれ一手戻るような手なんですよね。こうやると、例えば2一馬とかと変わって、1九角成となってね。まあこれもあったとは思うんですけど、先手軽々を持たれてるんでね、例えば、まあ3五香のような手で、まあ船出を狙われたりして、ちょっとね、苦しそうだなと思ったんですね。なので、ちょっとね、勝負手ですね。まあ危険、まあリスクはね、当然承知の上で、まあ実戦はね、まあ5七銀とね、打ったんですね。これはちょっとね、まあ手としては一番激しいんですけれども、もちろん同金と取ってないとまた取ってきて、同角成でね、まあ一見迫ってるんですけどね、こう4五飛車が痛いんですよね、これ。ね、やっぱり金ボロですからね。はい。で、王手ですからね、王手が先手なので、まあ4四歩と、まあ、受けたんですが、まあ4八飛車と下がってね、まあ先手も結構ダメージを受けましたけど、代わりにかなり豊富な駒をね、手に入れたんでね、まあただ私の話でもこれやっぱり王様を薄くするっていうことがね、まあプレッシャーになりますからね、指しているとね。で、8六と一回ついて、同歩と、まあいつでも飛車を走れるような状況にしてから、4八馬と取りました。まあ4七金と打ちたいんですけどね、本当はね、本音は。ただこう飛車逃げられた時に、もう1枚ないんですよね。もう1枚何かあると非常に厳しい手なんですけど、駒がね、ない。やはりここで一回無理してるんでね。実戦はここで4八馬と取りました。で、同玉に、まあ先手はね、これだけ豊富な持ち駒をね、手にしましたね。王様薄くなりましたけど。で、2八飛車と。まあ、この王手が狙いの手で、銀をね、受ければ、桂も受かりそうなんですけど、これ金を重ねて打つとね、これね、やってると思うんですけど、銀を打って、千日手になりそうですけれども、この時に、まあ、先手がね、金に入れ替わって、この時に金しかないんでね、金を打つと、銀を成って、同金の時に2九飛車成とね、網をね、破れるというね、ちょっと面白い仕組みです。これちょっとごちゃごちゃっとしてるんですけど、まあ、ぜひね、ご確認ください。これね、銀合いして止まりそうなんですけど、金を打っていくと最後にね、桂を取れる形になります。ということで相手の方は、まあ、駒を温存して5七玉とね、逃げました。この歩がね、伸びてるんで、ここにね、スポットがあるということですね。で、2九飛車成と。まあ、駒の損とかはほとんどないですね。金桂と、飛車金桂と角銀香の交換ですかね。で、8五香と。まあ、これも力のある手ですよね。こう打つことで、いずれ王様逃げてきたときに、挟み撃ちという構想です。で、歩がないんでね、6二飛車と逃げて、で、2一馬と取りました。ここはね、多分おそらく先手がね、少し指せてたんじゃないかなと思うんですよね。金桂なんでね、ちょっと攻め駒が当たんないんですよ。これまあ、第一巻これ桂馬打ちたいんですけどね、桂馬ね。これは第一巻なんですけど、6六玉と逃げられた時に、ちょっとね、駒がね、足んないんですよね。金ですからね、これね。まあ、8九竜とか回っとく手もあるんですけど、これまた次の攻めがね、結構、金桂ですと難しいんでね。ここちょっと長考したんですけど、少しね、やはり駒がね、まあ、足りないかなという感じですよね。まあ、竜回る手、王手とかもあるんですけどね。これも仮に王様がやった時にどうかなとかね。ということで、実戦は、7三桂とね、飛びました。これ遊び駒を使ってね、まあ、8五、場合ね、ピンチになれば8五桂と香を取る手と、あとね、6五に桂が来た方が厳しいんですよね。この時に本局も出てくるんですけど、こちらの王手ですとね、このルート、6六玉から7七玉というルートがあるんですが、6五にね、桂馬が来ると、こちらに来た時にルートがないんですね、こちらにね。で、本局はこの差が、まあ、勝敗を分けましたね。で、7三桂、ここの局面は、まあ、本局の一番のハイライトでして、まあ、先手もね、かなりチャンスがあったと思うんですよね。この7三桂時代は6五桂嫌な手なんですけれども、まあ、例えば具体的に言いますと3三桂とかね、こう王手されると結構大変だったかなと思うんですよね。こう桂打って、まあ、同金と取れば似た感じ、本譜とね、似た感じですけど、渡す駒が桂馬なのがミソでして、まあ、王様に逃げればね、金を取れば、まあ、駒をね、後手に渡さずに、まあ、攻めていく。まあ、ここに香車がいるんでね、見た目より後手の王様狭いですよね。こう金銀3もされてますからね。で、王様をね、3三桂に、まあ、4二玉というのが一番、こう強気な受け方なんですけど、これをやるとね、切られちゃうんですよね、こうね。で、まあもちろん同玉ね、王様逃げたから同玉しかないんですけど、これ2一角と打たれると、これね、詰んじゃうんですね、まさかの詰みなんですよ、これね。
王様はね223142の3箇所しかなくて、こちらですとね金打って銀打てば、ベタベタの詰みで、3一もねもちろん頭金で簡単ですし、42もね4一金と打つ手があるんですね。これね意外と簡単に詰んじゃうんです。意外とね簡単と。なのでこれね3三桂と打たれてたら、すいません、失礼しました。3三桂と打たれていれば少しね、後手がね先手がね勝てていたかなと思います。3三桂と打って、王様が4二玉と逃げられないんで同金と取って勝負するか5一玉で勝負するしかないんですけど、いずれもね5一玉ですと3二馬で、後手の攻め駒不足ですし、同金同歩成もねかなり厳しい形なんでね3三桂が良かったと思うんですね。大体また3三銀と打ったのがちょっとこれは痛恨のね敗着になりましたかね。これもね部分的にはめちゃめちゃきついんですけど、例えばね金を引いたりするとこれ同馬でね同玉に金って形で無効なんでね受けはないんですが、この場合、3三金に対して、そうですね先に取ったのかな実戦は。そうですね3三金に対して一回同金と取りましてね、で同歩成と。でこの時に渡す駒が銀だったのがね痛かったですね。桂馬を打ち込んでるとこれ桂馬なんでね金桂桂の金銀桂がね運命の差でした。6五桂と飛びまして、でこれね6六玉と上がると、相当場合によっては詰みにくいんですけど、この場合ねここで銀があるのが大きいんですね。銀がね5七銀と打って、王様ねここ行けないんでねここ行くしかなくて金打つと詰みですね。で、お分かりいただけると思うんですけれども、ここに桂馬を打ち込んでるところ持ち駒が、こういう持ち駒なんでね先手がねこの6六玉で金桂桂ですと相当攻めにくいですね。これですと先手が勝ってたかなと。実際は銀が入っているので、6六玉には5七銀で、決着になってしまうのでね、実際は、4八玉とね引いたんですけど、こちらがどこに逃げてもね詰みの形ですね。この場合はね、4六玉が一番難しそうな逃げ方ですけれども、2六竜と追っかけて、そうですね合駒をするしかなくて銀を打って、池星意外とね王手していくと狭いですね。詰みですね。4七に逃げても2七竜でいいですかね。2七竜で王手をして、これもね思ったより、狭い形ですね。金銀桂と持っているので、ベタベタとね打っていけば詰みの形になりますね。で実際4八玉とねこちらに逃げたんですが、5七銀と打ったところで、投了となりました。以下ね王様逃げる場所は2箇所しかなくて3七か4七なんですけど、どちらに逃げても4六金までのね詰みということで、最後はちょっと頓死に近いような形でのね決着になりました。5七銀の詰みなので、投了もやむを得ないと思います。はい、皆さんいかがだったでしょうか。戦型がね、外眼期ということでね、居飛車の力戦形に進んだんですけれども、中盤で相手の方にね、次の一手のような、攻守が出まして、終盤はね、おそらくね、形勢がね、負けていたところもあったと思うんです。最後の最後まで本当に、形勢は苦しいようなところもあったと思うんですよね。ただね、最後の最後にちょっと一手ね、ミスというかね、出ましてね、将棋はやっぱり終盤のミスっていうのはね、こうやって結構致命的になることもあるんでね、将棋の怖いところ、面白いところでもあるとは思うんですけどね、そういった決着になりました。この動画が良かったので方はグッドボタンを、チャンネル登録の方もぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまた、さようなら。